川場村で水マス芸人をしながら伝統のほうきを継承中。地元で作ったほうきをもっと知ってもらいたい、いろいろな人に使ってもらいたいということで、今回は2022年4月13日新宿小田急百貨店本館11階にて、今年も川場村の伝統工芸品山科箒の実演販売をさせてもらいました。今はですね、こちら来週の13日からの小田急祭事の川場村の伝統工芸品山科箒を出展するための準備をしています。これやっぱり1個じゃ入らないんで、 LL の段ボールを2個つなぎ合わせて、こうね、柱っていうのがちょうど入るように作りました。箒を持ってるのにね、必需品としてこのプチプチ、これ結構大量になくなるんで、このプチプチも計算しながら使っていかないと結構痛い出費になります。箒といっても様々なサイズがあるため、一つ一つ丁寧にちょうど包める長さに直帰直帰直帰です。いや、失礼しました。直帰直帰と切っていきます。デスク箒、一つ玉箒、二つ玉箒、三つ玉箒、袋小箒、袋箒、そして長江箒と7種類のサイズに切っていくのはなかなか神経すり減らす作業です。ちょっとね、さまざまな種類の小箒があるんですけども、こちらのプチプチで包装していきます。まずはデスク箒、一つ玉箒、二つ玉箒、三つ玉箒、袋小箒を一本一本丁寧に包みます。一つ一つのサイズの箒に対して包み方が違うので、こちらもなかなかどうしてな作業が続きます。そろそろ終わりが見えてきた頃にやってきたのがデスク箒。こちらを包むのがなかなか大変なんです。なんとかプチプチで箒の方包装完了しました。あとはね、これを段ボールに詰めていきます。段ボールに詰めていく時も向きにも気を使いつつ、効率よくたくさん入るように詰めていきます。結構綺麗に収まりました。こっちの方もだいぶ長いように作った段ボールもだいぶボロボロなんですけども、こちらにも残りの小箒包装できました。そしてついに職人店つなぐものづくりスタートしました。これが箒の原材料なんですけども、背中と柔らかくて腰が強いっていうのが必要で、これをなんか活かせるとこないかなって、これを全然したくなくなって、なんかこれとこれもしよかったらハサミで入ってみて、こっちがまずプラスの高級っていうか感じなんですけど、あとは締めてあるんでまとまってて硬い着心地なんですけど、これだけ着方もいらっしゃるんですけど、次というのが養老箒、これ全く閉じてないので自由に、結構柔らかい、硬い、硬い。でも、毛先が斜めっていうのの最大のメリットは、この角がですね、このちょっと長いところでやると、きれいに掃除が吹けるっていう。もちろん、まっすぐの方っても、吹けるは吹けるんですけど、ご予約とかで、はい。意外となんか、斜めの方が楽っていうか、この薄いので、はい。これも本当に、そういう隅を掃除するための、太っかさせた、はい。なんですけど、あと窓枠のサッシとか障子のなんかそういうなんか木枠のところとか、はい、投げられるように、この形だと100番の方に上下させI'm gonna go to the hospital.
が6本で、1、2、3、片側6本で芯がある。で、芯のところが1、2、3、芯のところが3で、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、期間中空いてる時間で他のお店の見学も。息災とか厄除けの柄であったりとか、小桜とも勝負に勝って花が咲くとか、あとはもうこういうボタンに鳳凰とか、トンボさんとか有名、まあ勝ち虫とかで有名なんですけど、でも語り継がれるやっぱり伝統の技じゃないですかね、本当に。ね、月下って言ったら、まあ、有名なのが東北で言えばもう福島の会津とか山形になってくるんですけど、長野県ねみたいな感じで、あんまり知らない方は知らないですよね。長野県だとあれ、ちょっと話変わっちゃいますけど、小鉄って芸人ご存知ですか？ちょっと知らないですけど。どうするんですか、これ取るの。あ、うわすごい。1週間無事やり遂げました。自分の中で決めていた目標はなんとかクリアできました。荷物も大幅に減ったので片付けは楽ちんでした。やばい、小田急サイジの荷物全部自宅に運んでもらっちゃいました。いや、一応ね、川場村で作業場借りてるんで、そっちに持ってってもらえばよかった。うわ、この量やばいな。とりあえずね、荷物のことは明日考えたいと思います。ひとまずね、サイジの疲れを癒して、またほうき作り頑張っていきたいと思います。皆さんも BS 吉本のご視聴、そして僕への応援、引き続きよろしくお願いします。それでは、直帰します。